ドの破壊神は無敵だ。僕を邪魔する者は全て打ち砕く。これがドリブルさ。スピードだけじゃないんだぜ。こっちも全力を見せてやるよ。スウェーデンの勝利を邪魔する者はこのフィールドの破壊神が全て打ち砕く。さらばだゴールキーパー。勝利のために僕はこのシュートを打ち続ける。